ひよりんごです。今日の動画は、今日はですね、インスタグラムでメッセージが来たことについてすごく私共感したので、そちらをね YouTube でお話ししたいなと思って動画を急遽回しました。それがね、どんな DM かと言いますと、ひよりんは人と話してる時言い過ぎてしまったなとか、これは言ったらまずかったなとか思うことってありますか？私はよく言わなければよかったなと思うことが多くて、口は災いのもとというのを実感するのですが、なかなか直すことができなくて、いつも後悔ばかりですっていうねメッセージをいただいたんですよ。めちゃくちゃわかるなと思って、あのね、多分わかるなって人いると思うんですよ。あの、もう寝る前なんでちょっとラフに話していきたいなと思うんですが、私もねちょっと喋りすぎちゃったなとか、自分の秘密とか言いすぎちゃったなとかって結構後から後悔するタイプで、でもね、そういう人ってなんで喋りすぎてしまうかというと、その人と仲良くなりたかったりするからだと私は思うんですよ。なんか私は決まって、あ、仲良くなりたいって思う人とね話してる時、自分のことをまずさらけ出さないと、相手はこう自分を見せてくれないから、信用してもらうために自分の扉を開こうってすると、まあ開きすぎてしまう。別にさ、開くことを目指してるんだけど、そこまで言わなくてもいいんじゃないかってことまで言っちゃう。それで、あ、ちょっと今日言い過ぎちゃったなーって落ち込むんですよ。で、その落ち込むっていうのは何でかっていうと、嫌われたくないんですよね。嫌われたくないの。だからね、結構落ち込むことが多くて、私もね、この DM をくださった方と本当に同じ状況にいつもなります。うん、前までは結構な頻度で落ち込んでたの。でも今はね、気をつけるようにしたのよ私の場合なんですけど、言い過ぎちゃいそうになったら、これを言ったら一生後悔する、いいのかって問うんですよ、自分に。で、大体のことは、あ、言わない方がいいと思って止めます。でもなんかね、歯止めが効かない時が年に1回か2回ぐらいあったりとか、あとこの子と仲良くなりたいって気持ちが強ければ強いほど、自分のことを話しすぎちゃうんだよね。でもさ、なんかこれはこう自分への慰めなんですけど、なんだろう、言い過ぎちゃって、自分のこと話しすぎちゃって嫌われることってまあないと思うんですよ。例えば自分の秘密を喋っちゃったっていうので、相手が自分のことを嫌いになるかって言われたら、別にこの人よく喋る人だな自分のことぐらいにしかね思わないと思うんですよね。だから後悔してるのは自分だけで、周りをね傷つけるようなことはもちろん言っちゃダメだと思うんだけど、自分のこととかを話しすぎちゃったりする分にはまあいいんじゃないかなっていうか、まあ、うん、そんなに落ち込むことではないのかなと思うけれども、本当にわかる、この後悔する気持ち。いや、絶対わかる人いっぱいいると思うんだけど。なんかね、前にね働いてた時にヘルプに入ったことがあって、他店に行ったんですよ。他店に行って、あの、初めましての先輩と一緒に2人で働くことになって、場所も慣れない、人も慣れないって時に、その店舗で働いてる先輩と2人だったんですけど、その先輩がねめちゃくちゃ自分のことを話してくれたの。初めましての私に言ってもいいのかなって、私が気にするぐらいのことをすごい喋ってくれて、で、なんかすごい私それ嬉しくて、私も答えたいって思って、なんか自分のこととかも喋ってたんですよ。で、なんだろう、すごい嬉しかったんだよね、それが。なんだろう、すごい心をねパッて開くことができたんです、その人に。なので仲良くなりたいって思った人には、自分からまず心を開こうっていうことはずっと思ってるんですけど、ただ余計なことは言わなきゃいいんだよ余計なことは言わなきゃいいのに、言い過ぎて落ち込むっていうねループになってますが、もうこれはね仕方がない、もう気をつけるしかないと思うので、本当にみんな一緒に気をつけていきましょうね。何の動画って感じなんですけど、でもその言い過ぎたことによって仲良くなれてるとかもあると思うんだよね。もしかしたらさ、その先輩もさ、私にさ、初対面の私にめっちゃ自分のこと教えてくれるからさ、私は嬉しかったよ。嫌な気持ちなんて全然しなかったし、こんなに私を信用して喋ってくれるんだってすごい嬉しかったけど、その先輩はお家で、あー、ちょっと今日言い過ぎたな初対面の私にって思ったかもしれないし、でもその後悔って相手には分からないから、
後悔することもないのかなって、もったいない時間なのかなとも思うんですけど、あとねもう一点私の改善策があって、なんか言い過ぎちゃった、自分の話しすぎちゃった時にごめんね聞いてくれてありがとうってちょっと言い過ぎちゃったって言います。なんだろう、これも本当自己満なんですけど、ごめんねありがとう聞いてくれてって言うだけで帰って後の落ち込みがね全然違うの。だからあのこの質問をくれた方もね、言い過ぎてしまうっていうのは結構治らないと思う。私も何度言わないようにしようと思っても後悔してきたかって感じなので、でもあ言い過ぎちゃったごめんね聞いてくれてありがとうって一言言うだけで全然自分の気持ちが違うと思うんですよね。後悔の相手はさ、ありがとうって言われることで嫌な気はしないと思うので、自分のためにも聞いてくれてありがとうって一言言うと全然後悔の度合いが違うと思うのでやってみてください。このね質問は私もう一人では抱えきれないと思って、同じような方めっちゃいるんじゃないかなと思って今日は動画にしてみました。私はあこの人と仲良くなりたいって思った時は心を開くようにしてるんですが、話しすぎないように気をつけてます。その気をつけ方としては、あこれを言ったら絶対後悔する、一生後悔するんだ、いいのかって自分で問うことと、あと言い過ぎちゃった後の対処法としては、あごめんね言い過ぎちゃった聞いてくれてありがとうって一言言うと帰ってからの自分の落ち込み度が違います。なのであよくあるこういうことって方、ぜひぜひこの2つ試してみてください。本当に魅力的な人に出会うと言い過ぎちゃう癖を少し直したいなと思って、2020年も生きていこうと思います。ということで本日もご視聴ありがとうございました。よければグッドボタンとチャンネル登録お願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。皆さん本日もお疲れ様でした。もう寝ます。寝るんですけども、どうでしたか？多分ねコメント欄で同じような方いるんじゃないかなって思う。どう？本当にこれはよくある話だと思うのよ。うん、これは男女問わずあると思います。皆さんで一緒に気をつけていきましょう。おやすみ。